次に永谷元君。永谷元君。はい、自由民主党の永谷元でございます。今から両大臣質問させていただきますが、今から10年前ですけれども、私は田中大臣の奥さんと、外務大臣が奥さんで、私は防衛省長官で、その席に座っておりましたが、本日はこちらから発言をさせていただきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。まず先ほど外務大臣が言及されましたけれども、本日北朝鮮は4月の12日から16日までの間に、北朝鮮の西部から地球観測衛星光明星3号を発射するという報道官談話を発表いたしました。北朝鮮はこれまで人工衛星の名目で、長距離弾道ミサイルの実験を行っておりまして、前回はテポドン2号を銀河2号ということで読んで、発射をしておりますが、防衛大臣に伺いますが、この報道につきまして報告を受けておられると思いますが、どのようなコメントをされるんでしょうか。田中防衛大臣。お答えいたします。本日昼過ぎに報告を受け、私から米国等と緊密に連携し、情報収集警戒監視に万全を期すこととの指示を事務方にしたところで、ございます。北朝鮮の朝鮮中央通信が4月12日から16日の間にロケットで衛星を打ち上げるという報道をしたことでございますが、防衛省としては重大な関心を持って平素から情報収集分析に努めているところでございます。いずれにしても北朝鮮に関する動向について一層情報の収集分析を務め、我が国の平和と安全の確保といった観点から今後とも万全を期して参りたいと思っているところでございまして、現状具体的なお話を申し上げるところまでの状況は今持ち合わせておりませんが、指示をしておることをご報告を申し上げます。永谷元君。それでは外務大臣に伺いますが、はい、外務大臣は国連決議のですね、1874というものをご承知だと思います。これは前回北朝鮮がこのミサイルを打ち上げた際に、国連安保理で決議をされまして、北朝鮮に対していかなる弾道ミサイル技術を使用した発射も実施しないことを要求するというふうに言われておりますが、仮に前回と同じようにテポドン2号もしくはノドン、またオスタンなど発射した際に、この発射に当たるということで国連決議違反であるというように認識をされますか、もし同じミサイルの場合は。委員長。現場外務大臣。いや、これはですね、もし、仮定の話にあまり答えるというのはいかがかということもありますが、この間テポドンの場合大体人工衛星ということでですね、発射されてきたという経緯がございます。それは仮にですね、同じことが起きたということになれば、それはおっしゃるような解釈ができるのではないかというふうには思います。永谷元君。で外務大臣としてよく見ていただきたいんですが、この期間中の4月15日、これは金日成主席の100日目の誕生日ということで、この新指導者となった金正恩氏がですね、実績を示して誇張する狙いがあると見られておりますし、かたや米朝協議がされている最中で、このようなことをしますと批判を受けるわけで、これは瀬戸際外交でですね、外交的にこういった手段を使うのかなと。で、談話では政教国家建設を急いでいる我が軍隊と人民を鼓舞し、我が国の平和的宇宙利用技術を新たな段階に引き上げる重要な機会だと強調しておりますけれども、大臣についてはこういった思惑も含めてですね、これについて断固たる対応をして、
こういったことについてはですね、外交的に制止をする必要があろうかと思いますが、改めまして正式なご回答をお願いしたいと思います。現場外務大臣。率直に申し上げてですね、この発表があってずっと実は委員会なんです。で、委員会でずっと答弁しているものですから、もうすぐさま情報収集、そして分析、米韓との連携、確保、そういったことを指示しました。で、まず情報分析をまずきちっとしないといけないと思うんですね。で、そういったことをしない前にですね、メッセージを発するというのがですね、良いのかどうかということもございます。まずはですね、しっかりとした情報分析をしようと思います。ただおっしゃったように4月15日というのがですね、一つのですね、いわゆるその記念日であるということからした時の推測というのは様々成り立つんだろうというふうに思ってまして、外交面で、対応しなければならない面が多々あるというふうに考えております。永谷元君。それでは質問通告にもしておりましたが、これに関連しましてですね、現在米朝協議が実施をされてまして、北朝鮮は核実験、ウラン濃縮、長距離ミサイル発射の停止、モラトリアム一時停止の履行確認を目的としたミョンビョンの IAEA の受け入れで合意したと言われております。で、そこでこの中に長距離ミサイルの発射の停止と言いますが、じゃあこの長距離ミサイルとは何を指すのか、これテポドン、またノドン、またムスタンとありますけれども、その長距離ミサイルの種類について日本はアメリカ政府に具体的にこれこれこれというふうに問い合わせたことはございますか。委員長。現場外務大臣。いわゆる長距離ミサイルについて、具体的にこれこれこれという話をこの場で、申し上げるのが適切かどうかということがあるんですけれども、米朝の中で話されたことについて、極めて詳細に、日米間で、情報交換をしているということだけは申し上げれると思います。永谷元君。それでは防衛大臣に伺いますが、この長距離ミサイルの範囲ですが、実は2010年にですね、北朝鮮は射程の2500キロ、級のミサイルのムスタンが軍事パレードで披露されまして、その後まだ1回もですね、発射実験を行っていないんですけれども、このムスタンというのは長距離ミサイルの範囲に入ると思ってよろしいんでしょうか。渡辺副大臣。今ご指摘のムスタンでございますけれども、射程はですね、およそ2500キロから4000キロに達するとの指摘がある。処置しておりまして、そうしますとこれは中距離弾道ミサイルに当たるというふうに考えられます。永谷元君。これは中距離ということで、日本は十分これ危険性に入るわけでありますが、このミサイルはですね、非常に高度に上昇をしてですね、高軌道ですぐ落ちてくると、いうことで、日本の防衛ミサイル防衛であります SM-3 ブロック A-1、 これでは迎撃できないのではないかと、言われております。で、現在これの迎撃ミサイルの SM-3 ブロック 2A が日米共同で開発中でありますけれども、これの対処において、現在 の、 ブロック A-1 で迎撃するしかないと思いますが、防衛省、これで、十分大丈夫だと言えるんでしょうか。渡辺副大臣。ご指摘の迎撃でございますけれども、その点についてはですね、これは一概に、どのような形で対応できるかというのはお答えするのは、これはもう長官も経験された中谷よくご存知だと思いますけれども、ただしかしですね、この我が国のまさに
防衛の点につきまして最善のこと、これは行わなければいけないだろうと、まあ、今の平成29年2017年頃の完了目途にですね、まあ、今ご指摘の SM3 ブロック2A の共同開発を実施しているところでございまして、まあ、この開発が初期の目的を達するようにですね、全力を挙げているところでございます。ですので、まあ今後、まあ、この研究開発、この中距離弾道ミサイルを隣国北朝鮮が保有しているという現実のもとでですね、やはりどう対応できるかということを考えてまいりたいと、考えております。中谷元君。その防衛体制、もう一つお伺いしたいんですけど、米軍もこの SM3 のブロック A1 のミサイルを持ってイージス艦を日本近海で巡回をしているわけで、ただしレーダーが違うんですね。日本はスパイレーダーですが、米国は X バンドのですね、青森県の斜里にあります TRY2 というものであります。でそこで先だってハワイで、この実験がありまして、いわゆる射程3000キロ級のですね、標的の迎撃実験にこの SM3 のブロック A1 を使用して、この TPY2 というですね、米国のアンテナを使ったもので、イージス艦で迎撃実験をしたところ成功したというふうに聞いておりますが、いわゆるこれについては日米、合同でですね、対処できれば日本のイージス艦も対処できるのではないかと思いますが、こういった日本国内にある、アメリカの X バンドレーダーなどのシステムは現在自衛隊も利用してですね、迎撃に使えるように、可能となった段階だと言ってよろしいんでしょうか。渡辺副大臣。今ご指摘のですね、この X バンドレーダー TPY2 からの情報を用いて、イージス艦が射程3000キロ級の標的を迎撃する試験を実施して成功したというふうに承知をしておりまして、この今ご指摘になった米軍のあれは津軽半島の射撃通信所ですね、青森県、この同様の TPY2 を配備しておりましてですね、この同レーダーによって得られるデータは現在日米で共有をしているところでございます。ですので、今後の米国の取り組みを注視しつつ、このレーダーの活用についてですね、まあ、統合運用情報共有できるような形で、当然我が国の国防に資するような形でですね、これは進めてまいりたいと、そのように考えております。中谷元君。まさにこれは日米共同のですね、対処で、こういったテポドン級はもうアメリカの本土の脅威となっておりますので、ぜひ日米共同で対処できるようにしていただきたいと思いますが、最後に伺いますが、このムスタンが先ほど言いましたモラトリアムの対象になっているかどうか、日本政府は米政府に確認をしているのか、まあ、確認をしていなければなぜ今までしなかったのかということについて、外務大臣に伺います。現場外務大臣。これ日米のですね、この米朝協議のやり取りの詳細を、まあ、どこまで外に申し上げるかということなんです。で、先ほど申し上げましたように、極めて、詳細にわたって、情報交換を行っているということだけはですね、申し上げることができるということだけはこの場で、述べさせていただきます。中谷元君。はい、まあ、米中協議というのはやはり日本のミサイル防衛も実際、直結した話でありますので、この点もしっかりお願いしたいと思います。もう一点伺いますが、先ほど話が出ましたが、中国の海洋調査監視船海艦50、海艦66、なんとですね、今日の0938、午前9時38分から、1003といいますが、10時3分まで、約20分間です、25分間、領海に侵入をしたということでありますが、これはまだ、この付近の海域にですね、2隻のこういった中国国家の船が
いるということですが、この事実関係はどうなっているんでしょうか。現場外務大臣。ですね、本日午前6時ごろ、我が国尖閣諸島久場島の北東約21海里の我が国接続水域におきまして、中国国家海洋局所属の公船海艦50および海艦66の2隻が航行していることを確認を信任をしているところで、あります。その上で、海艦50がですね、午前9時38分から10時3分まで、我が国の領海内に侵入したことが確認をされたということで、ございます。でその際、これら船舶は現場において尖閣諸島に関する中国独自の主張を行ったほか、巡航任務を行っている旨主張していたと承知をしています。でこれは私もこの話を聞いて、すぐですね、次官に対して、大使を呼んで抗議をするようにということで、これはもう何時頃だったでしょうか、午前中だったと思いますけれども、指示をいたしまして、2時15分に次官が定英華在京大使を呼んで抗議を行ったところであります。中谷元君。はい、大使のみならずですね、これは中国にも我が国の大使が行っておりますので、厳重にこれ抗議をしなければ。何が問題かというと、一般の漁船ならですね、領海に入れば取り締まり組織でですね、打法なり取り締まることができますが、政府の船はこれが確保できないわけで、これは直接本国に言うしかないと、つまり外交しか手段がないわけでありまして、これについて、もう二度とですね、こういうことがないように、これは断固たる姿勢で、やっていただきたいと思いますが、これは前科がありまして、平成20年12月9日に、9時間にわたって、領海内に侵入した前科がございます。このようなことがたびたび繰り返されることは決してよくないわけでございますが、大臣としてこういったことが二度と起こらないように、どのように対処されるつもりでありますでしょうか。現場外務大臣。さまざまな対処方法、対応方法というのがあろうかというふうに、思います。まず事案はさまざまなんだと思うんですね。今回はどうも先ほど申し上げたようにですね、どうも意図的だというふうに思われるところが あるわけで、あります。そうでない場合もあるかもしれません。やはり重層的な危機管理メカニズムを作ろうというふうにまず一般論としては思っておりまして、海洋機関間同士、これ海洋機関といってもご存知のように本当にさまざまなものですから、この海洋機関間同士の信頼醸成というものをまず行うということは、それは一般論として、進めていく。で現実に実は高級事務レベルのこの海洋協議のメカニズムを今立ち上げました。で防衛当局間は防衛当局間で、やっているということで、ございます。あとはおっしゃるように外交の面でですね、これはこのことについて、二度とそういうことがないようにということを私の立場からも厳重に伝えていかなければならないというふうに考えております。中谷元君。はい、まさにこれは政府全体の問題ですから、外務省は外交ルールをちゃんと作るということだと思いますが、政府としてはやはり断固たる措置を取ることができるんだという姿勢をですね、示すことだと思います。でそういう意味では我が国としての対処能力をしっかりすると同時に、日米安保体制でですね、こういった不安なものを取り戻すしかないと思いますが、
まあ、この方法につきましては後ほどですね、質問させていただきます。で、今日はまずその米国の新国防戦略に対する姿勢ということで、現在日米協議が行われておりますが、これはアメリカの国防方針がですね、最近大きく変わりました。2010年の QDR ではですね、もうアメリカ単独で行動できない、同盟国との協力が必要であると、そしてそれまで二正面作戦で行われるオペレーションがですね、それを放棄すると。またアジア重視ですが、まあ、この中で地域抑止戦略を取るというふうなことを明文化をいたしております。今両国で協議されていますが、その協議の中でこの地域抑止って一体どういうものであるのか、アメリカ側のですね、具体的な考え方とか示されていると思いますが、政府としてこの地域抑止戦略概論についてですね、どのように受け止めて交渉されているんでしょうか。現場外務大臣。まず一般的に抑止というとですね、まあ、いわば攻撃を、まあ、思いとどまらせる、まあ、能力というかですね、力ということだと思うんですね。つまり敵対者に対して侵略を行えば、いわゆる多大な損害が生じるということを、まあ、いわば見せることでですね、攻撃を思いとどまらせると。この今中谷先生言われた地域抑止というのは、私はそのまだその確たる定義というのはまだ明白じゃないと私は思っているんです。ただ基本的にはある地域において当該地域の安全保障のために提供される抑止力というものを意味しているということだと思います。で、いずれにしても先ほど申し上げましたけれども、私も今回のですね、日米協議の中で部隊の配置、規模、人数、移転先、それぞれがどうなることでアジア太平洋全体の、まあ、いわばそれを地域抑止というんでしょうか、抑止力がどうなるのか、北東アジア、我が国に対する抑止力というものがどうなるのかという観点で主体的に議論するようにということで担当者に指示をしておりまして、今まさにそういう観点から議論をしている最中というのが現状でございます。はい、長谷元君。まあ、私から見ますとまだまだ受け身でですね、これはそのアメリカだけの話だというふうに聞こえますが、やはり協議する場合には共通の戦略目標を持って、その海兵隊の分散にしても日本の役割にしてもですね、日本側はこうするんだという、こうしたいというものを持って交渉しないと、これはうまくいかないと思います。で、そこで伺いますけれども、国防戦略の中で A2AD という言葉がございます。これはご存知だと思いますけれども、アンティアクセスエリアディナイラルということで、ございますが、防衛大臣に伺いますけれども、この A2AD というのは一体どういうふうに受け取っておられるんでしょうか。田中防衛大臣。先ほどの地域的抑止の件でございますけれども、その件につきましては、二国間および地域的な安全保障上の結びつきの強化、あるいは同盟国や友好国との緊密な協力、そしてまたミサイル防衛、大量破壊兵器対処能力、通常戦力の投射能力等を含む地域のですね、安全保障構造の強化と理解をいたしておりまして、まあ、我が国といたしましても、その二国間として、そのアジア太平洋地域の重視としてですね、そのプレゼンスの強化のために何ができるかということで認識を深めております。その中で、アメリカの QDAR の中に出て、A2AD というのは何ですか。で、A2AD はですね、日本の、まあ、いわゆる中国の海洋進出におきまして、そのいわゆる地域性のですね、この
防衛するこの海上の拠点、まあ、いわゆるその進出によってですね、この、まあ、いわゆるアクセス、そこに入り込まないような、例えば第一列島線の問題もアメリカの提示があるわけでありますが、そういう地域にですね、入ることを阻止していると、まあ、こういうエリアをですね、考えるというこのが SAD 能力の追求というふうに思っております。永谷元君。じゃあそこで防衛大臣に伺いますが、その中国の A2 というですね、まずそのアンティアクセス、これについての目標というのは何を目標としていると思っていますか。田中防衛大臣。アクセス拒否 A2 はですね、主に、長距離能力による敵軍がある作戦領域に入ることを阻止するための能力でありますし、またエリア拒否は AD でありますが、より、短距離の能力により作戦領域内での敵軍の行動の自由を制限するための能力でございまして、2010年の2月1日のオバマ政権下での初の QDR で発表されたところでございます。中国は大量の戦士的な弾道ミサイルや巡航ミサイル、攻撃型潜水艦、電子戦能力、コンピューター、その他があるわけでありますが、まあ、そういうものを拒否能力をすることによって国が対応しておくという状況でございまして、先ほど言いました第一列島線をに以上に進出してくるこの対応を考えるということでございます。永谷元君。はい、まあ、もう少しリアルにお考えいただきたいと。つまり中国はその日本の国内にある在日米軍基地ですね、横田にしても嘉手納にしても三沢にしてもですね、まあ、そこへの接続を拒否するわけです。麻痺させるわけです。それがA2 という意味でありまして、まあ、これの目標はですね、なんといっても先ほど尖閣の話をしましたけれども、周辺海域の領有権とか資源とかシーレーンとか台湾の占有とかですね、まあ、そういう狙いがある能力を持つということを A2 と言います。じゃあもう一つ聞きますが、 AD 今度はエリアデマイアルと言いますけど、ディナイアルと言いますが、領域拒否というのは何を目標としているんでしょうか。そして委員長。現場外務大臣。基本的には自国の運用領域の中における敵の行動の自由を制限する能力と、まああまり例えて言うのが答弁でですね、いいのかどうかということはありますけれども、まあ、例えば潜水艦からのですね、空母に対する攻撃等々が、まあ、いわば想定されるというふうに思います。はい、永谷元君。まあ、特にそういう潜水艦などでですね、アメリカの海軍の太平洋艦隊の動きを止めて、東シナ海や西太平洋で自由にこう動き回ると、まあ、いうことがAD でですね、で目的はやはりその米国への派遣の挑戦とか、また沖縄以南のですね、太平洋の支配制圧、などがこう目的であります。でこれに対してアメリカは今エアシーバトルというもので対抗しようと思っておりますが、まあ、大臣にはエアシーバトルについてはもう予算委員会で質問をされてご承知だと思いますが、まあ、これを受けて、今グアムにですね、戦略ハブ化を進めているところで、ございます。これは最初に言いましたように、そのアメリカの事情だけではなくて、日本も十分関係したことでありますが、なぜアメリカは必死にですね、グアムのハブ化とか海兵隊のこういったオーストラリアとかシンガポールとかのヒボットといいますけれども、移転を考えているのか、その理由は分かりますか。現場外務大臣。
まあ、その理由ということで、ありますけれども、そういったことも含めてまさに日米間で今協議をしています。で、基本的に、まあ、私の考えるところですね、危機管理の要点の一つはやはり分散することだというところが私はあるのではないかというふうに考えておりますので、まあ、そういう意味でもうすでに発表されてますけれども、米国領土の最も西方に位置するグアムを地域の安全保障のための拠点にする、そして地理的に分散された米軍をつなぐ重要な拠点、つまりはおっしゃったようなハブにしていく、こういうことだろうというふうに思っています。永谷元君。じゃあ最後に防衛大臣に伺いますが、我が国としてこの、まあ、エアシーバトルではありませんが、こういったアメリカとの戦略に応じていかなきゃいけません。で、例えばまず一つは原子力潜水艦ですね、中国が潜水艦を増やしてますので、そういったものの建造、もう一つは空母、中国も持ってます。で、日本はヘリコプターを掲載した護衛艦を持ってますけれども、この空母を建造する検討、そしてもう一つはグアム、グアムに自衛隊の、まあ、基地というか拠点を設けてですね、グアムにおいて、こういった訓練をしたり、他国間とも交流をする。私はホストネーションサポートからホストリージョンサポート、いわゆる地域抑止とともにですね、日本の考え方もホストネーションサポートからホストリージョンサポートへ転換をするべきだと思っておりますが、具体的にこう3つ提案しましたけれども、それに対して大臣は検討していただけるかどうか、そういった概念をお持ちかどうか伺います。田中防衛大臣。我が国も新しい大国中規模で動的防衛力を目指しております。その整備を今予算化して図っておるところでありますが、アメリカの新国防政策もですね、動的なこの防衛力がアジア太平洋地域に展開をしていこうということが趣旨でございますので、くしくも私はこの考え方はですね、日米で非常にこの考え方は合ってきておるんではないかと、まあ、そういう状況の中でございますので、私は日米共同使用ワーキンググループにおいて、今日本および太平洋地域においてですね、米国施政下にある領域を対象として動的な日米貿易協力の推進という観点でですね、広く共同使用のあり方について、協議を行っておるという状況であります。まあ、先生もですね、今お話がございました、自衛隊がですね、海外でどういう活動ができるかということは検討をする研究することは岩坂ではございませんが、今のところその考え方までにはですね、ガムにそういう形で関与するということまでは進んでおらないというのが実情でございます。永谷元君。最後に確認ですが、その日本は空母の保有を検討したり、原子力潜水艦の研究に入ったりということはしないということですか。潜水艦の建造はですね、やりますが、まあ、原子力潜水艦あるいは先ほど言いましたように、我が国は専守防衛でございます。そういう面では必要最小限のです。しかし今の安全保障環境の中でですね、そういう面では力をつけていって、そして今のパワーバランスを維持できるような、そういうこの防衛体制を組んでいくということが最優先に考えられることではないかと思っています。ありがとうございました。しっかり構想を持ってですね、交渉していただくことをお願いいたしまして終わります。ありがとうございました。